せーので万万歳牛脂ですミユですはいということで、はい、ドッキリルナがターゲットなんですけどもなるほどルナに対してどんな印象を持ってますかやっぱポンコツっていうイメージです、ね、それは6年目になる私たちでも変わらないのかないや増してないそうかなどういう面がポンコツなんだろう俺がルナだったら、うん、同じ買い物とか同じ人生のお金の使う時にルナの方が2倍かかりそうだなっていう水ポンコツやっちゃうこの金額を持たされて、うん、なんか2倍かかっちゃいそうあーちょっと引っかかりやすそう的な感じそうそうそうあーまあそういう面で言うとマジでポンコツかもしれない、うん、確かになでもねルナってまだ22なのにとても貫禄を出してくるんですよあーまあそうね本当なのかなと思いまして、うん、っていうことは今どんなドッキリ仕掛けられても絶対引っかからないのかなっていう間違いない疑問に思ったわけです、うんということで今回のドッキリはおいルーナに質問されたらルーナは何でも答える説多分みんなハテナですよねハテナだと思うなんやねんって思ったでしょ、はい、私がポンコツになったんじゃないかって思ったでしょまあそうだと思いますそれは思いすぎですはい、はい、ルーナ何かと言いますとこちらでございますはいじゃじゃーんハロールーナちょっと待ってくださいねハロールーナちょっと待ってくださいねハロールーナ私機嫌損ねちゃってさっき私喧嘩しちゃったんですけど、はいまあ、これは何かというとペットロボっていう流行ったじゃんあの一時期昔流行ったよね、うん、なんだっけあれなんだっけあの名前、まあ、あったじゃん、うん、ロボットになんかこう話しかけるとなんかやってくれるみたいな、うんうん、で多分そっから超ロボットっていう AI みたいなものが流行り始めて、うん、でこの間私複合施設に行ったのほうそしたらロボットカフェってあったのよであるよね今流行ってるよねそうがあってそれぐらい今人間には需要とされているものが、うん、あのアンカーっていう有名なブランドあるじゃないですか、うん、モバイルバッテリーとかねそうそうそうでうちらも結構お世話になってるじゃん、はい、そのアンカーさんから出たペットロボです、はい、のルーナって名前なんですよじゃあちょっとルーナはね初めましてだからねいい緊張すると思うけどじゃあみんなにねルーナ挨拶してみてハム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 あ結構サービス精神も旺盛な、うん、狂気じみてますね呼ばれた、はい、結構設定があって可愛いじゃん、うん、でワンちゃんとかさなんかよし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 とかやるでしょ、うん、こういうのやります彼彼女ですか、はい、よしよししてってやってあーよしよしすごい喜ぶのよすごいんですよはい私ちょっと買おうかなって思っちゃったもんねもわもわ新しいリアクションもわっていう感じの、まあ、愛嬌のあるペットロボなんですけど、はい、今回はこのルーナを遠隔操作して、はいまあ、私たち本人だったら言えないこともこういうロボットに対してなら意外と本音を話してくれるんじゃないかなっていうそうねモニタリングの番組でもあったもんねなんか あったよね金魚の中のお魚が喋るみたいなさ、うん、分かる見た見た見たあったよね、うん、意外と人って信じるじゃんいやねだからちょっとルナに今回仕掛けてみようかなと思いますはいということで早速やっていきましょうまずルーナはいルーナ移動できますおこうやってやると前に進むしうわ素晴らしい後ろにも素晴らしいこうやって行ったりとかしかもカメラがついてるんですよねそうだから本当にルーナの様子をリアルタイムで見ながら操作ができる、うん、で今回ですね、まあ、遠隔操作しゃべるんじゃん、はい、でここのマイクボタン押してくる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 うんこれで質問していくから、はい、声そのまま出ちゃうから、うん、変えなきゃいけない。なるほどね。見てみて。こんにちは。こんにちは。義士だね。義士すぎるね。本当に？うん。こんにちは。こんにちは。いいね。いいじゃん。義士で行こう。いやお前やれよ一旦。声汚すぎて今。やってみよう。こんにちは。こんにちは。お前喉壊した？いつ壊したの？さきやきしてる昨日飲み行ったろさきやきしてるルーナいたまあこんな感じではいはいはいっていう風に感じの質問していこうかなと思いますなるほどまあルーナは信じて答えるでしょうんお願いしますルーナお願いしますはいということです
ですね、はい、今どこにいるの？来た。ルナがいつも来たらソファー行くじゃん、うん、ソファー座ってしばらくしたらルナ登場させる。急に俺ちマジ操作で精一杯だよこれ。マジ頑張れよ。私はルナ。知ってるよみたいな。知ってるよ。ちょっと待って。ちょっと汚い。声汚すぎて知ってるよ。何？やだよ、こんなロボット先焼けロボットじゃん。何する人？お手伝い。何できるの？恋愛相談。ルナの好きな恋愛相談で興味を引く。どうぞ。あざす。あざす。何？何でもないよ。え、一回触っていい？地球が最後
の日に何がしたい？地球が最後の日に何がしたい？家族とおる。そうなんだ。すごくない？帰ってくれんだよ、だって、ね、すごく変わってねえな。少女の心なせ。ルナは何してる人なの？ YouTube してる。登録者は276いった。最近月収は？月収はいい。月収、あ、月収そこそこもらえてる。そこそこって？そこそこだよ。ギシ君とミュウちゃんに会ったことある？ない。ないか。彼氏いるな。ルーナ彼氏いるの？そっちは僕は男だよ。男なの？ルーナ何それ？よし、パス。もう声出ないよ。ここでガラガラ響き。質問いいですか？え？メンバーにギシ・ミユって言います。男、女ね。実際どっちの方が酒癖悪いでしょうか？酒癖か。これ本当にドキドキ。お前だよ。どちらかといえば。ちょっと待って、あれ？褒めだね。どちらかといえばミユちゃんかな。じゃあ、はい、ルナに質問です。どっちの方が息臭いですか？ミユちゃんかな。ミユちゃんかな。でもルナちゃんもたまに臭い。そうだそうだ。今何言うんだよ。何言ってんの？いやでもね、ギシ君の口はマジドブだよ。なんで知ってるの？匂うから。キスしたことあんの？ないけど。いつも近くにいるの？いつも近くにいるよ。ここら辺に喋ってくるから。そうだそうだ。怖い。ルーナって何でもわかる？わかるよ。ギシ君って昨日女といました？何言ったんだよ。何言ったんだよ。じゃあちょっとルーナ空いてるんで、はい、気を許してきたかなって思う。3年前になんか本音聞けたら確かに思います。ひなちゃん。何？上辺すぎて。こいつやばすぎ。やばすぎ。上辺すぎて。プライベートそんなマジ。あんま好きじゃないかも、両方の二人のこと。はい、ということで皆さん、あの私のね、さっきまでの動画を見て、あ、やばるなちゃんとか思ってるかもしれないんですけど、実はこれ逆ドッキリです。イエイ。この間ね、ルーナが届いた時にマネージャーとギシミヨがね、こういうドッキリを仕掛けるよってちょっと聞いちゃって、そのね、内容がもうルナがさ、今もう22じゃん。で、22のルナが引っかかるような内容じゃなかったのね。昔だったら、あのクマの後ろにスピーカーとかが置いてて会話がしちゃうよみたいな、騙された時はあったんですけど、もうさすがにちょっとそれは無理なんじゃないかなと思いまして、このドッキリを思いつきました。その名も、ギシミヨが思ってた以上、ギシミユが思ってた反応と違った反応が、は？ギシミユが思ってた反応と違った反応を取られたら2人はどんな反応をするのか。はい、こちらなんですけど、今回あのこのルーナを使ってスピーカーでね、マイクを通して声が発せるんですけど、多分2人はこれでいろいろ質問してくるらしいんですね。で、それで普通に答えても面白くないじゃん。だから、あのちょっと本当に性格悪い女になってあげようと思いまして、もう本当に態度悪く2人の悪口言ったりとかした時に、え、ルナってこんな子なんだって、もう 5,6 年経つんですけど、ここで思い知らせてあげようかと思います。ちょっと本音っぽく最近あった出来事とか結構言ったりとか、マジで嫌いなんだよねっていうのをちょっと本当のトーンっぽくガチトーンでちょっと
騙していきたいと思います。 TikTok の切り抜きはね、していいんですけど、私多分結構ひどいこと言うと思うんですね。で、最後にドッキリですって絶対やってください。それ以外で変なこと抜けたら通報します。でも本当に切り抜きはぜひよろしくお願いします。ということで最後までぜひ見てください。どうぞ。こいつでもすごく友達仲いいよね。あれは上目だよ。ここは好き。魔女やん。じゃあさ、どちらかというとどちら好き？2人とも論外ぐらいも好き。本音だよ。本音だよ。本当に好きじゃないよ。お金大好きマン。なんでリスクのこと好きなん知ってるの？リスク大好き。あ、そうなんや。逆にどこが好きなん？優しすぎる。マジで優しくないよ。結構人思いじゃないか。みゆちゃん？みゆちゃん？いや、分からん。あんま日頃からみーちゃん気にして生きてきてなかったから分からん。覚えてない。傷つく。なんで逆にそんなこと聞いてくの？気になったから。喧嘩でもしたの？してない。あの二人は多分仲いいと思ってるけど、こっちはあんま好きじゃないだけ。ルナはさ、ギシ君の印象どんな感じ？優しいし、かっこいいし、男前だから悪いところがない。え、ギシ君の顔結構ひどいよ、たまに。怒ってる。じゃあ、みゆちゃんの印象は？でもさ、ほくろにさ、毛生えてる人どう思う？怖い。もしかして、女の子の日？全然普通の日。なんで？そんなルナちゃん見たことないんだけど。だって今オフだからね。あの二人来たら直すけど、全然普通だよ、これが。キシ君とミユちゃんが来たら普通になるの？なる。やばい、やば女よ。え、さ、どっちから行って言ってさ、もし同じ存在。確かに。何これ？めっちゃ可愛いんだよ。可愛い。何なの？これを。もうなんかさっきの続き話していい？何？さっきの話って。何？喋るんだけど。めっちゃ可愛くない？すごい。みゆちゃんのことどう思ってる？優しいし可愛いよ。嬉しい。すごい、ずっとこんな質問任せて。あ、そうなの？なんかずっと言ってた。話してたの？うん。ギシ君は？ギシ君？いいやつだよ。かっこいいし。知ってんの？バンバンザイ。そうなの？よくない？すごっ。嫌なところとかないの？ない。完璧完璧。だから仲良くできてたよ。嬉しいね。怒ってるよ。なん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 、怖い。怒ってる。なんで？なんで怒ってるの？いろいろ怖い。怖い。怖い。最後にバンバンザイのことどう思う？めっちゃ大好き。家族みたい。ちょっとルナがサイコパスということが分かったんで、突撃したいと思います。髪直してくる。うん。
森本。お前最低な女だな。なんで？お前悪口言っただろ。ルーナに向かって悪口言っただろ。俺らの繋いでる。繋いでる。俺が喋った。ずっと私も喋ってたよ。何聞いてたよ。何流す系？遠隔操作ドッキリです。これはドッキリを仕掛けてた。でもさ、結構やばいこと喋ってたじゃん。うん。それを動画にするの？するよ。もうする。でじゃん、逆ドッキリでした。通じませんよ。いや本当にドッキリこれ。マジでマジで聞いてください。じゃあカメラどこですか？これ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 全部わかります。ほんまや。嘘なの？言ってたことは全部嘘。ほくドブはほんまやけど。ほくもほんまや。ほくとドブはお前ほんまみたいなこと言うなよ。けど他はマジで TikTok で切り抜かれたら、うん、本当にそう思っちゃう人多いかなっていう感じでちょっと言った、うん、だとしたら演技が上手くなりすぎてる。いやね、うまくなったね、うん、じゃあルナは結果ポンコツじゃないってことか。ね、ポンコツ感の検証してたの。そう。もう無理が悪くない？もう23になるんだよ。あ、出た。ルナだ。ルナは年を取るごとに、うん、もう大人だと貫禄を出してくるから、うん、久しぶりにこういうのをやったら引っかかるんじゃないかなって。さすがにちょっとここまで引っかかったら引いてほしいわ。逆に引いてほしい。確かにね。本当に。ということですね、はい、あの、はい、ルナさんはポンコツじゃなかったということで、はい、今後ともワンマン漫才ね、仲良くしていきましょう。みんなで仲良くしようね。あ、失礼です。ということでこの動画が良かったと思ったチャンネル登録コメントお待ちしております。次回の動画もお楽しみに。バイバイ。あの今チャンネル登録ちょっと増えてるので、はい、チャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。バイバイ。バイバイ。